ねえ、今くしゃみしたら鼻が爆発しなかった？朝から鼻を爆破させるとかアホか。兄上またアイル様にいたずらしたんですか？くしゅ。今日は朝から気分が爆発的に上がってまった。みんな鼻が爆発してる。くしゅ僕もだ。くしゃみをしなきゃ爆発しないんだろ。毒薬の効果が切れるまで待てばいい。じゃーん、かわいいライク登場。くしゃみを我慢するならこれで強制的にくしゃみしてもらおう。猫じゃらし。くしゃアクション。アクションアクションアクション。